ご存知の方もいると思いますけど、サトミンです。サトミンです。乗り合いよね、乗り合いで、ね、朝からテンション高いですよね。緊張しますね、これ。ダーツ歴どうだ？もうすぐ4年です。4年です。ちょっとね、ダーツの金属疲労病が入ってるね。かわいい。何ですか、それ。かわいいね、かわいい。金属疲労病。ちょっと投げてて4年ぐらい経つと、なんかね、肘のね、このね、オイルがね、ちょっと切れてくるよね。ね、ここね、やっぱすごい意識してるから、もうちょっと肘をね、柔らかく、軽くイメージして、あんまり狙いすぎないようにして、肘を畳んで、ポンと、曲げて前に伸ばす。これがすごい。軽く握って軽く投げる、こういうね練習をしたらいいと思います。だからありがとうございます。